た瞬間終わったわ。テスト落ちたのにわからない癖がすごい。お亡くなり定期で君にギブアップ。こうはなりたくない人へ。このチャンネルはループススクールといって、主に高校生向けに、情報1に関する用語や例題の解説動画を配信しています。これを見れば大学入学共通テスト対策も万全。効率的にタイパよく学べるのはループススクールだけ。